おはようございます。 TZ48 代表の桂田源太郎です。この Facebook ライブをご覧の皆様は7月8日朝6時10分を少々回りました。それから YouTubeTZ48 現チャンネルをご覧の皆様は同じく7月8日午前中です。はい、こちらの Facebook ライブ終了後にそのデータを持って、YouTube にアップさせていただきますので、午前中おそらく僕が会社に出勤する7時ごろ、6時50分かな、家出るの。ごろまでにはアップロードを終えていると思いますので、YouTube ご覧の皆さんはよろしくお願いします。はい。TZ48 という団体は、視力障害者が中心に運営する飲食店企業に向けて活動している団体です。はい。よろしくお願いいたします。TZO、もう皆さんご存知ですね。ただの全盲のおっさん、私のことです。ただの全盲のおっさん TZO が48歳の時に設立した団体、それが TZ48 でございます。こちら TZ48 を応援していただきたい、見守っていただきたいという気持ちでね、ほんまに飲食店なんかお前ができるのかよっていう疑念でも結構です。見守っていただければ結構です。そのような気持ちでファンクラブアットマーク TZ48 という非公開グループを Facebook の中に作っております。現在341名の皆様にお集まりいただいております。おやって思うでしょ、減ったんちゃうんで、減ってるんです。あのね、またヘンテコなん出てきてね、ヘンテコな書き込みをへんてこな書き込みを、なんか迷惑なね、なんか指を動かすだけで金が得られます。指動かすだけで金得られるかい、そんなもんほんまにふざけやがって。はい、そういう書き込みがあったので、ユーザーさんのお名前ごと、退場いただきましたので減ってきているという状況ですが、お願いしますね。なんか、ファンクラブの中にいらっしゃる方、お友達を誘っていただけるとありがたいなというふうに、いろんなスレッド立ってるんですよ。アニメのスレッドとかね、鉄道のスレッドとかね、あのシェンロンに、架空のシェンロンに名前じゃん願い事をするドラゴンボールチックなスレッドとかいろいろ立ってますんでね、あの盛り上げていただけたらいいなというふうに思うんですね。あのレシピを書こうっていうスレッドもあるんですけど、誰も書いてくれへんし、俺がまず書かなあかんねんね。はい、そう言いながら、こちらの Facebook ライブご覧の皆様、画面の上の方に URL が3行、掲載してございます。これ私のお友達が出版した電子書籍の URL、 その一番上、僕の活動拠点大阪本町地下鉄15番出口出て徒歩100歩のコンセントカフェオーナー村井純一さんのご著書、ご縁で逆境をひっくり返せ、人と人がつながったら絶対世の中おもろなるというご著書の、ダウンロードご購入 URL でございます。よろしくお願いいたします。もうここに常連のメンバーの皆さんで、え、まだそんなん読んでないわっていう方おられないと信じておきましょう。それでは、8名様、お、すごい、加藤さん、ミニーちゃん、浜松アメ、雨よう降るね、吉本さん、おはようございます、沢子さん、あ、丸山さん、おはようございます、青山さん、え、で、え、電車遅れてんの青山さん、マジっすか、どの電車、神戸線、マジ、あーってお住まい言ったらあかんけど、青山さん僕の家の方角に向かって向かってくるんですよね。
マジっすか。これそっから大阪に向かって僕行くんですけど、乱れてんの早出なあかんな。変な勧誘メッセージ見たよってミニーちゃん。川上さん、おはようございます。あーって変なとこ来てたねって川上さんね。川上さんも見つけてくれてんね。あー JR 見られてんのね、川上さん。やっぱりはいと言ったところでね、雨になったらね、我々視力障害者は右手に白い杖、白杖、左手に傘、雨傘、なんかあったね。右手になんたら、左手になんたらって、ないっけ、沢田研二、右手に何持つんやった、右手に何持つん、花束、なんてっけ、思い出されへん。右手に花束、左手何持つんや、雨傘か、ちゃうな、なんか何持つんやったっけ、あれ出てけへん、なんかなんやろ、出てけへんわ、誰か教えて。はい、そんな感じで、今日は何を話そうか。もう七夕土砂降りでね、織姫さんと彦星さんも会われへんかったっすね。いやー、さやけど雨はよう降るしね、またあれやろ、もう状況分かれへんけど、関東の方もう緊急事態になるの、また緊急事態宣言。あー、もうこれな、ほんで緊急事態宣言にしてオリンピックやんの、うーん、ええかな、誰も見てないか、むちゃくちゃな国やなここはあかん、なんか俺有名人やったらすぐ射殺やな、暗殺されそうやね。はい、有名人じゃないのでいいんです。言いたいこと言ってもおそらく大丈夫でしょう。誰も、政府筋関係者はこんなって言ったかな、この朝礼はこんなって言ったかん、見てくれてる皆さんに失礼。はい、この朝礼を誰も見ていないであろうという、予測のもとに、これあかんよなほんまに。で、関西もなんか大阪のうちの大阪うちの役所の社長なんですよ、うちの社長がまたマンボウ延長するって言ってますよね。マンボウ延長されたらっていうか、まあやれるんやろうけど、今度来週の土曜日に第3回 TZ48 ランチ会、美味しいもん作ってんけどな、写真見てくだされば分かっていただけるでしょうけど、あ、右手にピストル、左手に花束、ありがとう加藤さん。いや、だからマンボウ延長したらランチ会はなんかできるかしらんけど、ランチ会の後に打ち上げできひんやん、打ち上げできひんし、ランチ食べに来てくれる人でもそのコンセントカフェでちょっとランチのついでにビール飲もうかなっていう人もいらっしゃるんですよ。そしたらコンセントカフェさんの売り上げになるんですけど、土日は酒売ったらあかん言うやろ、どうせかな。ほんで国民締め付けてオリンピックはヤッホーって言うんや、この国は。もうすげえ国やな、コーヒー飲も。はい、特段の話題もないのでぐちぐち言ってますけども、なんかね、話題見つけてくればよかった。あ、そうそう、この毎週ね、日曜日、毎週日曜日で、毎週金曜日やけどちょっと7月日曜日に変更してやってる、
コンセントカフェズーム店でやってるゼモノさん、名前はまだないっていう番組あるでしょ。で、それって YouTube でも同時配信してるんですよ。で、YouTube の方にいろんなコメントを掘り込んできてくれはる、書き込んできてくれはるんですね。おもろいこと言うてんなとか言って。で、僕このスマホ、まあパソコンとか使えばいいんですけど、スマホしか使ってないので、ズームつないでズームで配信してるんですよ、僕はね。だ、そうすると YouTube が見れないんですよ。で、それでちょっとね困って、うちにあった iPad mini にで YouTube を見ようと思ったの、どうもコメントがうまく読めなくて、で困ったなぁ言って、 SIM カードが入ってないね、 iPhone 8買いました。そのために、あの YouTube を同時に見るためにちょっと小道具として。で、今大阪マンボウ延長で接待延長になったって、大阪加藤さんね、東京飲めなくなる、はい、一気起こそうや。あー、なるほどな、オリンピック中止にしたらそれ全部税金になって我々に跳ね返ってくるよって。なるほどな。さやけど、なんかの農民とかと一緒でほんまに一気やらなあかんな、ほんまに。はい、ほんでね、 iPhone8 設定するときにね、結局紆余曲折あって手動で設定したんですけど、便利ね、2台目の端末って。1台目僕こっち今 Facebook ライブやってるiPhone あるでしょ。で、2台目立ち上げて、まあ、ボイスオーバーとかもなんとか動きましたわ、一人でやってたら。で、ボイスオーバーっていう画面読むソフトシステム起動せんやかったら僕ら設定できんねんけど、で、ボイスオーバー起動した途端に、なんか、なんていう、そばにある使用中の iPhone に近づけていただくと同じ設定を転送できますって言うねんで。便利よ。なんかちょっと不具合あったから最初から入れ直したけど、うおー、こんなことできる。だからぷよって近づけていったらピコーンって言って、それでなんか、なんやろその同期させるピンコードみたいな6桁のコードが送信されて、これをじゃあ相手の端末に打ち込んでくださいみたいなのが出てきて、でそれしたらもう僕今使ってるiPhone が繋がってる Wi-Fi にすら繋がるね、何もせんでも。あれはびっくりしたね。いやー、本当に、いや、さすが Apple、 素晴らしい。といったところでごめんね、今日はなんか話題がからやったから、ちょっと皆さんのお名前を読み上げさせていただいて、8名様、加藤さん、ミニーちゃん、吉本さん、沢子さん、丸山さん、青山さん、川上さん、こんな感じかな。国会議事堂前で不満ぶちまけたいねって、川上さん。ミニちゃんは日本の都合でキャンセルするんちゃうの、200金っておかしいよねって。そやな、ウイルスやな、ウイルス都合やな、コロナから金取ったれはい、といったところで、また明日元気にお会いいたしましょう。今日も一日雨模様ですけども、足元に気をつけて健やかに安全運転でお過ごしください。 TZ48 現チャンネルをご覧の皆様はぜひぜひチャンネル登録、26名やねん今。こっちもな、1000名いったら広告つくねんけど、1000名ちょっと遠いけど、言い続けて活動し続けたらなっていくかな。はい、といったところで、また明日元気にお会いいたしましょう。お相手は TZ48 代表桂田源太郎でした。バイバイ。